那須塩原市の皆さん、お元気でしょうか。国際医療福祉大学の柴と言います。さて、我が国は世界でも有数の高齢者の多い国であります。この傾向はしばらく続くと考えられています。さらにコロナ禍の影響もあって、高齢の方、基礎疾患をお持ちの方は心配事が増えているのではないでしょうか。皆さんご自身や、あるいはご家族の様々な事情で医療機関に通院しにくくなった時、訪問系のサービスがあなたの生活に役立ちます。訪問サービスには医師や歯科医師の診療、看護、介護などの様々な種類がありますが、ここでは聞いたことはあるが詳細がわからないサービスを取り上げてご紹介したいと思います。市民の皆さんに、市内のお医者さんが専門用語を使わず分かりやすくご説明しますので、ぜひご覧ください。今回は訪問診療のお医者さんのご紹介です。鑑麻在宅診療所の黒崎文香先生が訪問診療に出かけるところを密着取材させていただきました。どうぞご覧ください。これは診療所で買ったものなんですか。私物。私物です。じゃあ、先ほど先生に借りた着ぐるみを借りて訪問診療の取材に行ってきます。これだけですか、荷物。いつも看護師さんがいろいろ作ってくれてるんですけど、基本的に一番使うものはここに全部収まってますね。例えば、バイタルサインを取る、血圧とか体温計とかを取るようなものとか、それからよく使うお薬とか、注射薬ですね。あとは血液検査するときの注射器なんかも全部この中に収まっています。車の中に置いとく点滴です。あ、点滴。はい、であんまり温度が変わらないようにクーラーボックスに入ってます。はい、あとこっちの方には心電図とか。心電図もできるんですね。エコーとか、あと酸素の機械の小さいものがあるので、こちらが入ってます。じゃあ行きますか。はい、じゃあ行ってきます。はい、到着しました。今日の1軒目のお宅ですね。はい、そうです。99歳のおじいちゃんでよろしかったでしょうか。はい、そうだ、はい、はい、楽しみですね。ちょっと中に入って先生の診察の様子を伺いたいと思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。どうも、往診です。はい、あ、お待ちしてました。どうも、よろしくお願いします。よろしくお願いします。どうぞ。失礼します。お父さん、こんにちは。おはようございます。今日は往診の日です。調子はどうですか。おっかないの。お注射ですね。起きられる。うん、じゃあお待ちしてますね。はい、はい、まずはベッド上で、はい、ベッド上で血圧とか測ってから、はい、じゃあお隣に移ってもらいます。血圧測りますからね。娘さんどうですか。先生ねと看護師さんに来ていただいてて、いや、安心ですよ。安心ですか。もう何かあった時にすぐ連絡できるから、うん、その手はもうね、うん、安心していられます。ちょっとやっぱり歩くと息が上がるようですかね。そうだね、ちょっとね、なんでもないときは、うん、じゃあ今度お腹触りますよ。うん、はい、ね、お腹もいい音してました。じゃあ今度足触りますね。はい、はい、ありがとうございます。そしたら大丈夫そうなので、今日はインフルエンザのワクチンを打ちたいと思います。はい、チクッとしますよ。はい、ごめんね。終わりました。痛かったですか？ごめんなさいね。総資さんのお薬なんですけど、はい、うん、いつも通りのお薬でいいですか？うん、はい、次回来るのは3週間後なので、はい、お薬3週間分ですね。はい、1日に渡しますね。最近も終わったのかな。終わりました。
先生、こうやってお家でも処方箋を出していただけるんですね。そうですね、あのお家でこのように目の前で処方箋を直しまして、はい、処方箋をご家族に預けて、であのお薬は薬剤師さんが宅配してくれることもあるし、はい、ご家族が取りに行っても構わないようになってます。お薬までね、あの出していただけるのではありがたいですね。そうですね、うん、お薬もできるし注射もできるので、何かとできることは広いです。緊急の時とかはどのように対応されてるんですか？例えば咳が、ね、出るとか熱が出ちゃったなんて時はいつでもあのお電話をいただいて、あの電話だけで済むものはそこで対応しますし、臨時で訪問が必要な場合は私たちが来るか訪問看護師さんもこちら入っているので、訪問看護師さんに来てもらうことも可能です。訪問看護師さんというのはこちらの看護師さんですか？いや違います、あの別の事業所 の、 あの訪問看護ステーションというところから看護師さんが来てくれるんです。それは24時間来ていただけるんでしょうか？そうですね、必要があれば呼んでもらえればいつでも来てくれます。じゃあ電話も24時間つながるし、24時間来ていただける看護師さんもいるということで、はい、はい、非常に、ね、安心できる環境になりますね。ありがとうございます。じゃあそろそろ我々帰りますが、先生に何か一言。まあ、うん、お願いします。任せてくださいということだけ、うん、本当です ね、 そうだね、お願いしますですね、うん、こういうこともね、はい、ではこれからもよろしくお願いします。はい、はい、先生があの訪問診療で心がけてらっしゃることってどんなことなんですか？そうですね、あの初心忘るべからずと言いますか、その医師としてこう期待されている役割をしっかり果たそうと思ってます。というのはあの在宅医療っていろんな職種が関わるので、あの医師だけではない看護師さんとか薬剤師さん、ヘルパーさん、ケアマネさん、福祉用具とリハビリの人、いろんな人がいるんですけど、それぞれが専門性を持ってこうコメントをしてくるので、私たちも患者さんの状態をしっかりと把握して、どんな治療があってこれは良くなるのか良くならないのか、病院に行ったら何ができるのか、ならなきゃ何ができるのかっていうのをあのちゃんと評価しなくちゃいけないと思ってます。でそれを周りの職種と一緒に考えながら、患者さんやご家族にとって一番いい方法を探していきたいと思っています、うん、であの心がけるって言ったのはあの実は長年付き合っていると、患者さんと医師っていうだけじゃなくて、こう自然と長生きしてほしいなっていう家族じゃないんだけど、そんなこう情みたいなものが当然出てくるんですけど、うん、それは抑えなくちゃいけないなって思っているところもあって、あの冷静にそういったことも判断しながらあのやっていきたいなと思っています。どういう距離感を取りながら。そうですね、主役は患者さんというところですね、はいはい、今後ともご活躍祈り申し上げます。ありがとうございます、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。またね。訪問診療の実際をご覧いただきいかがでしたでしょうか。訪問診療では医師と看護師が最初に患者さん家族の方々と接します。動画でも黒崎先生や同行看護師さんと患者さん家族の方々との信頼関係が築けていたのがよく分かっていただけたと思います。訪問診療と聞くと訪問した先での対応と思われるかもしれませんが、実際は医師や訪問看護ステーションの看護師が往診や電話対応を含め24時間対応しているため、入院している患者さんと比較して病気や患者さんの状態によってはより良い選択となることもあります。昨今のコロナ禍では入院すると面会が困難な状況となることを考えると、訪問診療では自宅にいながら医師、訪問看護師が対応していることが患者さん家族の安心につながるかと思います。訪問診療は患者さんにとって住み慣れた環境で生活しながら医療が受けられ、家族にとっても24時間対応により安心して患者さんを支えることができるものです。今回の動画で訪問診療を理解いただき、これから必要になった時に選択肢の一つになれば幸いです。